今回は箱注文の写真で有名になったゆかさんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず原点からお伺いしたいのですが、はい、カメラを始めたきっかけは？昔付き合ってた彼がプロのカメラマンさんで、その方の影響で私もカメラに興味を持って始めました。ありがとうございます。なぜ朝や昼ばかりの写真を撮るようになったのですか？私だけのブランディングを作るために、他の人と違って朝と昼だけの写真を撮ることにしました。写真を撮る上で大切なこととかありますか？その瞬間瞬間の旅の思い出とか、その時の気持ちとかを大切にしています。ありがとうございます。今までで一番思い出に残った場所は？今まで一番だと、はい、元彼とその行った時なんですけど、はい、ユニバーとかですか、で初めてカメラを触ったので、あ、そうなんです。それが一番思い出の場所です。ありがとうございます。写真家をやっていて一番辛かったことは何ですか？辛かったことは、まだ私はカメラの経験浅いんですけど、うん、強いて言うなら、その時元彼との価値観でちょっとぶつかってしまったことですかね。それで別れちゃったので。元彼にまだ未練とかあったりしますか？あ、もうないですね。あ、そうなんですね。はい。シロさんといえば夜の女性の写真で有名になられた方ですが、カメラを始めたきっかけは？そうですね、たまたま才能があったからじゃないですかね。ありがとうございます。夜の写真ばかりを撮るきっかけとなったのは何ですか？ブランディングもあるけど、なんか夜のがエロいしょ。それはそうかもしれないですね。写真を撮る上で大切なことは何ですか？大切なことは自分の感情、誇り、相手の女性の敬意で、場所への感謝で、この4つのフォーメーションを揺るがないようにする自分の信念が大事だと思います。なるほど、ありがとうございます。写真家をやっていて一番辛かったことは何ですか？一番辛かったことは、自分の思う自分が評価されてなくて、別の自分が評価されてた時ですかね。当時はすごく苛立ってた時もあったけど、今は何だろう、社会に迎合するつもりはないけど、自分が出したものに対する社会のアンサーなのかなと思って、それは受け入れるようになりましたね。やっぱり白とは合わないね。だから真逆の写真を撮ってるんだと思うよ。あのゆかさんの元彼って、あ、ごめんなさい、私知らなくて。今はまた付き合ってるから、合わないのはあくまで写真の価値観だけやし。